こんにちは、ピアノケイチャンネルです。いつも私の動画をご覧いただきありがとうございます。今日はジャズ初心者さんがよく疑問に思われる質問に対してお答えしていきたいと思います。その質問は、どうして展開形を使うのということと、どんな時に展開形って使うのという質問です。その答えはレッスンで解説していきます。レッスンスタート。はい、それでは質問にお答えしていきたいと思います。今日のその質問というのがですね、展開形というものはどんな時に使うのとか、どうして使わないといけないのっていうような質問に対してお答えしていきたいと思います。コード21日間コードプログラムでも毎回展開形というものを説明していましたけれども、あれはどんな時に一体使うんだろうというふうに思っていらっしゃった方も多かったのではないかなと思います。ホワイトボードを見てください。ここにですね、例えばのコード進行書いてます。これは251といってよくあるコードの進行なんですけれども、この251をサンプルにちょっと説明していきたいと思います。これは C メジャーの2番目のコード、5番目のコード、1番目のコードという意味でここに C 点々としてます。で、それは C メジャーの2番目のコードというのは D マイナーになります。 C メジャーの5番目のコードは G7、 そして C メジャーに対しての1番目のコード、これはC でもいいですし C7 でもいいですし、でここでは C9th を使っています。9thというのはでここにも書いたんですけれども、これが1番目3番目5番目7番目9番目ということで、9番目の音を使っているのが9thになります。はい、ということでこれをちょっと使って説明したいと思うんですけれども、D マイナー、まずこの一番最初に出てくるこの D マイナーのコードですね。これルートの形、ルートが一番下に来る形だとこんな風になります。そして G7 もルートが一番下に来る形はこうなります。そして C メジャーナイスもルートが一番下だとこの基本形の形になります。で、これをですねピアノで弾くとどうなるか、ピアノを見てください。今日はちょっと、ベースの音が響くようにいつもよりオクターブ下で弾きますね。で、まず D マイナー、ここです。 D マイナーだとこういう音ですね。そして G7、 あるいはこれが、基本形、ルートが一番下に来ている弾き方です。で、これを、今度展開形を使って弾くとどうなるかということなんですね。ホワイトボードを見てください。今度展開形だとですね、ここに書いています。この D マイナーの第一展開形、ここに持ってきています。そして G7 の第三展開形、ここに持ってきています。そして C メジャーナイスの第一展開形をここに書いています。で、どうしてこの第一展開形だったり第三展開形だったりまた第一展開形だったりするのっていう、またまた質問の声が聞こえてきそうなんですけども、それはですね、よく皆さん見ていただいたら、ものすごく音が近いところで動けるようになってるんですね。例えばですけど、これだとこの F っていうのは次に移動してもまだここに F があったり、そしてまあ一番下に下がったとしても E、 そしてこの一番上に関しては D がずっとこの D のままなんですね。一番上で、この中身もほとんど
まあ動いてはいるんですけども動きが少ない、これも C から B には下がっているけどまた B から B というようにですね、これピアノで見ていただくととってもよくわかると思うんですけれども、ものすごく近い距離で動くことができる、そういう、コードの進行をしたいときにこの展開キーを使うととても便利なんですね。ピアノを見てください。まず D マイナーの第一展開形の分ですね、いきます。そうなると F、A、C、D、 そして G7 の第三展開形、そして C メジャーナイスの第一展開形、こんな風にですね、ものすごく近いところで、あ、ごめんなさい、これを弾いて、ほとんどこう指の動きがですね近くで進むことができている、これが展開形の良さなんですね。もしも先ほどの基本形で動くとしたら、これが最初 D マイナー、そして次に大きく飛んでこっちで G7 弾いて、またこっちに戻ってきて C メジャー7、あるいは C メジャーナイス弾くとなると、こっち行ったりあっち行ったりまたこっちに帰ってきたりっていう風になります。ここがもう展開形だとすごく狭い範囲の中で済む、イコールこう聞いた時の響きもですね、すごく馴染みがいいし、もちろん指があっち行ったりこっち行ったりするのはやぼったいということなので、できるだけこの近くで動いてるか動いてないか分かんないぐらいのところで弾くということは洗練されてるっていうふうにもなるんですね。なので、こういう展開形、こういう時に使います。で、例えばの例なんですけれども、私の以前の動画で A 列車で行こう、テイクザ A トレインを、シリーズでレッスンしたことがあるんですけれども、その中で A パートというところで行くと同じこの D マイナー、 G7、 C、こちらは C6 なんですけれども、ホワイトボードを見てください。ホワイトボードと楽譜を少し見てください。楽譜Take the A Trainの5小節目のところですね、 Dm7 が出てきて、そして G7 が出てきて、そして C6 というところがあります。ここでもですね、同じように左手で、今これを右手で弾いたこのコードを左手で弾いています。で、ここにはまさしく今の展開形 Dm7 の第一展開形、そして G7 の第三展開形、そして C6 の第一展開形を左手で弾くというふうになっています。ちょっと見てみてください。ピアノを見てください。ここでは同じく、ここのパートなんですけれども、左手見てみてください。すごく近くですよね。これが Dm7、 G7、 ごめんなさい、 C6 というふうに至近距離で動いている。で、これをこれでも悪くはないです。悪くはないけれども、より洗練されているのがこの展開形を使った形だということです。そんな感じでこのご質問にお答えするとしたら、なぜ展開形を使うか、まとめますと、できるだけ指が近いところで動けるっていうのが一つと、そしてあっちこっちこう音が飛ぶとやぼったく聞こえるっていうこともあって、
できるだけ展開形を使うというふうになっています。はい、ということで、なかなか展開形をどれを使えばいいのか、第1、第2、第3展開形までありますので、それをチョイスしていくことは、まあ、慣れが必要なんですけれども、それは少しずつ慣れていただいて、まずは例えば基本形で練習した後に、ここはもし第一展開形で弾いたら、もっと近くで、もっと指が近いところで動けるかなっていうような、余裕のある方はぜひちょっと展開形にもトライしてみてください。もちろん基本形でも間違いは何もないですので、レベルに合わせていただいて、使いやすい方でを選んで楽しく弾いていただければと思います。それでは今日のレッスンはここまでです。